離婚したくない。ふざけんなよ。あんたが壊したんだよ。被害者みたいな惨めなふりしないで。あんたのことをかわいそうだと思わない？かわいそうなのは父親のくせエリだから。心に刻んで償って生きろクソ野郎。エリにはもう会えなくなる。